どうぞ、ダンゴムシ。いっぱい潰してジャムにして食べると美味しいですよ。いっぱいジャムにして。はい。ジャムにして食べると美味しいですよ。食べると美味しいですよ。今日の一日を幸せに過ごすための大事なものは、美味しいジャムと音楽と私がいてもいいこの空間。おばあちゃん、見てた？あの人、ダンゴムシのジャムが好きだって。おじいちゃん、あの人、おじいちゃんには全然似てない。一番向こうのあの人、私の大事な言い名付けなんです。実を言うと、私昨日の夜、彼と愛の時間を、あ、恥ずかしい、その後死にました。ジャムになるために。ランラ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 ン、あなた大人ですか？本当ですか？
ないぐらい昔ですか。そうですか。私まだ幼虫なんですけど、その時が今やってきたような気がするんですが、私の突起の殻とても大事なんです。記念に持って帰りたいんです。私大事なところが、大事なところが、ちょっとお手伝いいただいていいですか。優しくね、優しくね。結構痛かった、うん、ありがとう、ありがとう。それ大事なんです、私。それ、ダッピの缶、これ記念に持って帰りたいと思います。はあ、私こんなところでこんなことしてる場合じゃないわ。何が起こるかわからないから、もう行かないと。黙っていらっしゃるあなた、卵を産んだことはありますよ。ありますか。よかった。そういう方がいらっしゃると心強い。私なんだか卵味噌の気配なんですけど、こんなところで、あの産卵場所はの方に手伝っていただいてよろしいでしょうか。私ちょっと卵がはみ出てて、ああちょっと、ありがとう、ありがとう。3つぐらいお産みになりました。3つぐらい、3つ。私これ私結構な数です。初めてにしてこの数、どんなことあります。どんなこと。まだですか。すみません。この苦しみをいつか共有していただきたい。ちょっと、まだ出るかもしれないので。いいですか。どうしよう、どうしよう。え、引っ張ればいい。うわっ、あ、やっ、何か引っ張ってます。いい。あー、これこれ。どうしよう。あ、置いたら泣いちゃう、置いたら泣いちゃう、置いたら泣いちゃう。置いたら大丈夫。置いたら大丈夫。何ですかこれ。
卵、さなぎ、卵、さなぎ、ずっと言ってそれないで。逃げよ、女。生まれましたけど、あんなのが。どうしよう、どうしよう、こんなところで。ああ、泣いてる、泣いてる、泣いてる。間に私帰りたいと思います。さよなら。暗いからちょっと明かりないですか。明かりを見てください。差し上げますから。差し上げます。私。あの子。連れて帰った方がいい。日々を過ごすのにもう一つ大事なものは愛です。No.